2009年のジャイアンツ投手陣。宇都宮哲也9勝11敗防御率 2.96。 リッキー・ゴンザレス15勝2敗防御率 2.11。 セス・グライシンガー13勝6敗防御率 3.47。 高橋久典10勝6敗防御率 2.94。 遠野俊8勝8敗防御率 3.17。豊田清2勝2敗5セーブ15ホールド。越智大輔8勝3敗10セーブ24ホールド。山口哲也9勝1敗4セーブ35ホールド。マーク・クルーン1勝3敗27セーブ1ホールド。この年は89勝46敗9分けでリーグ優勝、日本シリーズは4勝2敗で日本ハムを下し優勝しました。